無理をするなレオン。無駄に命を散らすでない。いいえ、私はレイガルド帝国軍清流騎士団長です。注意、感謝するぞ。はっ。行くぞエルヴィン。レオン、もうやめろ。これ以上帝国に尽くすのは無意味だ。男ならば一度定めた道を簡単に変えるわけにはいかぬ。そして私は帝国に尽くしているのではない。お願い、もうやめて。これ以上は無理だわ。無理は承知だが、この体が動かなくなるまで最後の我が必殺剣受けてみるがいい。いや
命知らずな者どもだ。終わりだ。祈るがいい。やるな。やるな。力がみなぎってくる。レオン、これ以上の戦い。私に情けをかける気か。やめておけ。見事だレオン。レオンを倒し世を倒したくば。いや、修行の成果の見せ所ですね。まだ学ぶべきことは。私についてこれるか。
までだ。